はるかのザリアルジャパニーズポッドキャスト。はい、皆さんこんにちは。お元気でしょうか？私はねお元気なんですけど、おととい親知らずを抜いて、歯を抜いてしまったんですよ。親知らず抜いたんだけど、もう痛くないんだけど、あんまり、薬、なんか痛み止めとか飲んでるからそんなに痛くないんだけど、顔がちょっと腫れてしまって、なんか、顔がね、まん丸になってるので恥ずかしいので、今日はビデオなしにします。はい。なんかハムスターみたいな顔になってて、ちょっと恥ずかしいので、今日はビデオなしで、すいません。ね。で、今日はですね、先週の日曜日に私が救急車を呼んで、救急車に運ばれましたというお話をしたいと思います。はい。まあ、ね、元気ですよ、マジで。何の問題もないんだけど、なんで運ばれたかというとですね、生理ですね。生理痛で運ばれました、救急車に。で、皆さん思ったと思う。みたいな。生理痛ってさ、みたいな。毎月あるやん、みたいな。みたいな思った。生理痛なんかで救急車呼んだのみたいな思った方もいると思うんですよ。で、こういう話聞きたくないっていう人もいると思うんですよね。うん。女性のね、体の問題ですから。はい。私もね、こういう話あんまりしたくないんだよね。なんか生理痛の話とか生理の話とかあんまりしたくないんだけど、今回、なんか、女性でね、聞いてる方にはすごく大切な話だと思ったのと、男性もね、なんか女性のこのね、生理の理解はね、絶対に広めた方がいいなと思ったので、今日話そうと思いました。うん。何があったかというと、その先々週の日曜日の夜、8時ぐらいかなにご飯食べてたの、家で。普通に。パクパクパクって食べてたの。で、その日に生理が来てたから、私は生理痛は結構普通に重いタイプ。薬を飲まないと痛い感じ。その他の影響は、もちろん気分の浮き沈みもあるし、ニキビができて肌荒れができたりとか、いろいろあるんですよ。で、生理痛は痛くて、薬を飲んでも、もちろん痛いんだけど、我慢ができるみたいなぐらいな感じなんですよね。こういうのはPMS って言うんですけどね。月月経前症群っていうのかな。その生理が来る前に体調不良になったりとかするのが、そういう PMS っていう人。PMS っていう人じゃねえや。PMS っていう、症状。病気みたいなもんですよね。うん。で、結構この PMS があるって人はかなり多いと思うんですよ。女性の中で。で、PMS の、なんていうの、度合いも全然違くて、ひどい人は、もう薬を飲んだってすごく痛いとか、軽い人はなんか全然痛くないよ、みたいな。とか、ね、人もいると思うんですよ。なんか、私の先輩では、PMS がすごいひどい人がいて、気分の浮き沈みがすごく激しくなっちゃう人がいて、必ず、その生理が来る前に、絶対にニキビができるっていう、ニキビができて、で、すごくイライラしちゃうっていう先輩がいて、彼氏が、なんか、新しい帽子をかぶっていて、その帽子がすごい変だったんだって。それだけでもイライラしちゃって、彼氏と大喧嘩したみたいな。変な帽子かぶってんじゃねえよって言ってイライラして喧嘩したみたいな。PMS でなんか、ちょっとのことでもすごくイライラしちゃって、嫌になっちゃうみたいな。すごいいつも優しい先輩なんですけど、そういうね、こともあったりとか。人それぞれね、症状が違くて、主にこういう体調不良がある人を PMS を持ってる人っていうんですけど、私もあるんですよね。うん。
まあでも全然薬飲んだら我慢できるんですよ。もう慣れちゃって、もうね、生理痛なんて慣れちゃうじゃないですか、みんな。あ、来た来たぐらいの。わ、痛いなーぐらいな感じじゃないですか。そう。でもなんか今回おかしくて、いきなり、このご飯を食べて、いきなり、ガツンと来たんですよ。なんか、本当に、地震が来たみたいな感じ、もう、ガツンって来て、で、普通だったら私、その生理が始まった2日目が一番、お腹が痛いんですけど、初日だったんですよ、今回。で、あれおかしいなと思って、なんか痛い痛いと思って、まあ、どんな痛みかというと、まあ、人それぞれね、表現の仕方はあるんですけど、私の場合は、なんていうの、お腹に隕石が落ちてきたみたいな。お腹に隕石落ちてきて、なんか、ミサイルを撃たれたみたいな感じなんですよ。お尻にミサイルを撃たれましたみたいな感じの痛み。伝わる人いるかな。そう。まあ、とにかく痛いんですよ、すごく。うん。で、痛いな、痛いな、つってて。で、旦那さんも隣でご飯食べてたんですけど、まあ、いつも私はちょっと痛いって言ってるから、まあ、旦那さんは、頑張ってね、ぐらいの。今回も来たね、みたいな感じでご飯をパクパク食べたんですけど、なんか、この涙が出てきちゃって痛すぎて。で、じっとしてられないぐらい痛くて、で、涙が出てきちゃって、ちょっと痛い痛い痛い、つって。で、ちょっとトイレ行くわ、つって、トイレ行ったんですけど、まあ、トイレ行ったにしてもどうにもならないわけですよ。痛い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 、つって。で、痛み止めも飲んでたんですけど、全然効かない。全然効いてなくて、いつもだったら効くのに。で、痛い痛いって思ってて、で、吐いちゃって痛すぎて。吐いちゃって、吐いちゃうともう痛み止めも効かないから、で、なんか汗とかも出てきちゃって、熱っぽくもなっちゃって、熱とかも上がってきちゃって、で、30分ぐらいそれですごい、もう、うわ、無理死ぬみたいな感じで、ゴロゴロしてたんですけど、全然良くならなくて、旦那さんにちょっと、その生理痛がいつもよりなんか何十倍も痛い時はどうすればいいのか検索してくれっつって。でも息とかも上がっちゃって、なんか喋るのも難しいぐらい。で、もう意識とかもなんかフラフラしてきちゃってて、もう痛くて痛くてしょうがなくて。で、旦那さんにこう、調べてって言って、まあその時にね、もうちょっと本当にこんな真面目な時に旦那さんが、わかったっつって。旦那さんもね、なんだかよく分かってなかったみたいで、だって生理痛って毎月来るわけでしょ。で、女性はみんなあるわけじゃん。なのにこんなに痛がってて、なんか死ぬわけでもなさそうだし、何なんだろうみたいな。旦那さん的には。理解ができないから。で、なんか、調べてって言ってもなかなか何も言わないから、私がチラって旦那さんの携帯の画面をパッて見たら、チャット GPT に聞いてるんですよ。おいみたいな。おいなんで今チャット GPT に聞くのみたいな。こういう時は、普通に調べろって思ったんですよ、自分の中で。私は確かにチャット GPT で AI だったら専門的な意見をくれるかもしれない。でも今は違うの。私が欲しいのは日本でもしこういうことがあった時の体験談とか、その女性の生の声とか、なんかブログとかに書いてる生の声とか、お医者さんの意見とか知りたいの。なんか AI で言われたなんか専門的な意見とかじゃなくて、なんかそういう、なんか違うのよと思って。まあ、AI でも、ね、的確なアドバイスくれるかもしんないけど、まあ、今は違くないと思って。で、もうすっごいイライラして、もうすっごいイライラして、その時。でももう言葉も出ないからさ、一言だけ旦那さんに、ググれって言って、ググれって言って、旦那さんが、あ、とか言って、で、ググって、そしたらなんか、7119っていう番号に電話するといいっていう風に出てきたみたいで、7119って私も全然知らなかったんだけど、その夜に、緊急の時に救急車を呼んでいいのか悪いのか判断するための電話があるんだって。なのでまあ、お医者さんが出て、今の自分の状況を伝えて救急車を呼んでくださいか、それとも自宅で、何かをしてくださいって、そういうアドバイスをくれる電話があるらしいんですよね。うん。で、生理痛が痛い時は、それに電話した方がいいっていうのを見つけて、
旦那さんが電話してくれたんだけど、繋がんないの。おいみたいな。繋がらないって何回電話しても繋がらなくて、もう私もなんか汗とかいてきて、もう涙も止まんないから、じゃあもう救急車呼ぶかっつって、救急車呼んで、日曜日だったので、まあ救急ですよね。救急病棟みたいなところに行って、で、病院のすごい混んでるから、ちょっと遠い病院に行って、まあなんとかなったみたいな。なんとかなったっていうか、まあいろいろ検査してもらって異常はない。まあ普通の生理痛なんだけど激しい痛みってことで、特別なお薬を、打ってもらって、なんとか1時間、2時間後ぐらいかなに落ち着いて、まあ夜10時ぐらいに家にまた帰ってきたみたいな感じでした。うん。まあね、生理痛ってさ、ほんと人それぞれだし、まあ男性は想像できないものだと思うんだけど、今回の痛みは異常だったね。で、なんでこんなことになったのかわかんないんだけど、原因はね、まあ、お医者さんが言ってたのは、まず一つ目は、まあ疲れとかストレスの場合。で、二つ目は、私ピルをもともと飲んでたんですけど、2ヶ月前ぐらいにやめたんですよ。で、理由は、ピルって、私は生理痛の痛みが激しすぎるから飲んでたんだけど、ピルを飲むことで気持ち悪くなってたの、毎日。吐き気がしてて、毎日毎日。なんか毎日吐き気がして生理痛が痛くないのと、一回生理痛が来るとどっちがいいかなと思った時に、いや、ピルやめようと思って。で、なんかそうするとピルやめるってすぐの生理痛って結構痛いらしいんですよ。なんかそれなんじゃないかとか言われて。あとはその日に、外にいたんですけど、突然雨が降ってきたんですよ。ゲリラ豪雨みたいな感じですごい大雨が降ってきて、その時に体が冷えたとか、まあ、いろんな理由が考えられるんですけど、まあわかんなくて。まあとりあえず、まあ異常はないかったっていう感じですね。うん。ね。なんか私の友達の友達の話で、その生理痛が同じようにひどくて、その病院に行ったら病気だったって人もいたので、私は病気じゃなくてよかったなと思ったんですけど、まあ、調べてみると、生理痛で、救急車で運ばれる人って結構いるらしいんですよ。同じように痛みが激しすぎて。うん。だからね、皆さんも、もし私みたいなことがあったら、全然救急車呼んでいいと思います。なんか救急車ってやっぱお金もかかるし、うん。なんか本当に呼んでいいのかなみたいな感じで悩むと思うんですけど、うん。いいと思う。もし大変な病気だったら、ね、もう手遅れになっちゃったら困るしね。はい。結構いるらしいので、私も今回知りました。うん、まあね、次の生理がね、めちゃくちゃ怖いんだけど、まあ、とりあえずピルは、まあ、お医者さん的にはまたピルを飲んでほしいって私は言われたんだけど、でも気持ち悪くなるから飲みたくないなと思ってるので、次にちょっと試してみようかなと思うのは、その命の母ホワイトっていう薬局で売ってる薬があるんですよ。まあ薬っていうか漢方ですね。漢方。うん。命の母っていうさ、商品があるんですけど、命の母っていうのは、その60代、70代ぐらいの女の人、まあ更年期の人が飲む薬。命の母ホワイトっていう薬、白い薬は、その生理痛とかの若い女性たちが飲むようなものなんですよね。だからそれを飲んでみようかなと。彼氏が変な帽子かぶっててブチギレたっていうその先輩が命の母ホワイトを飲んで良くなったって言ってたから、ちょっと高いんだけどね、飲もうかなと思います。はい。まあこんな感じで、はい。生理痛が痛いのは普通じゃないので、普通のことじゃないので、皆さん我慢せずに、なんかお医者さんに行きましょう。私も産婦人科に行こうと思います。そして日本に住んでる人だったら、その命の母ホワイト試してみるといいんじゃないかなと思います。はい。もう私は今元気ですけど、まあその3日後にはね、屋久島に行ってたので、まあ、全然問題ないんですけど、はい。
そんな感じで今日は、私が生理痛で、救急車で運ばれたお話でした。はい、今日話した話、またトランスクリプトを作りますので、私のウェブサイトをチェックしてみてください。Twitter、Instagram、YouTube、こちらのフォローもお願いいたします。あと、Patreon、こちらの新しいメンバーを募集しております。私のお休みポッドキャスト、ボーナスポッドキャストをフルで聞けたり、今回のね、ポッドキャストのエピソードで出てきた言葉とか、表現の、意味の説明とかもしてますので、ぜひ入ってみてください。あと、シャドーイングコースと会話レッスンの新しいメンバーも募集しております。結構ね、会話レッスン取ってくれる方も増えていて嬉しいです。新しい人に出会うのは嬉しいですね。はい。ということで、今月本当忙しくて、もう歯も抜いたし、救急車で運ばれるし、なんかもういろんなことが起こりますけれども、頑張っていきましょう。来週はね、屋久島のお話かな。来週こそはね、ビデオポッドキャストを撮れたらいいなと思ってますので、お楽しみに。はい。そんな感じで、また次回。さようなら。